このレース、勝つはずでした。圧倒的一番人気は、直近6戦6勝、サイレンス、鈴鹿。これは、レースじゃなく、鈴鹿が独走する物語のはずだった。サイレンス鈴鹿が57秒台で過ぎていった。3コーナー、飛ばしに飛ばしてサイレンス鈴鹿、武豊がいっている。まだその後ろ。そのまま逃げ切る。誰もが、そう思っていた。でも、突然、レースは、そこで終わった。3コーナー駆け抜け時点で左前足手根骨粉砕骨折。翌日の朝刊では鈴鹿最速のまま天国へ、風と呼ばれた馬、静かに巻く誰より前にいた馬、突然の別れ。4コーナーを迎えることなくレースを終えた武豊、沈黙の日曜日。ステイゴールド、内の方からステイゴールド。しかしなんと8歳馬。競馬って勝つ負けるの前に無事に走るが一番難しい。